い、どうも皆さんこんにちは、タツでございます。今回の動画はですね、なぜ僕がウェリントンっていうこのニュージーランドの首都を選んだのかっていうところをちょっと話していきたいと思います。まずですね、最初に話しておきたいのが、もともとニュージーランドに行こうと思ってなかったんですよ。というのはですね、そのまあワーキングホリデーで行って仕事を探してどっかにちょっとこう海外移住したいなっていう夢はずっとあったんですね。でそれでまず目をつけていたのはオーストラリアなんです。で遡ること2016年に僕はオーストラリアのワーキングホリデーを取ってですね、オーストラリアに行って仕事を探そうかなと思ってたんですよ。でそしてですね、何を思ったのか、オーストラリアのワーキングホリデーってあれ取ってからですね、出発するまでに、まあ、1年の猶予ってあるじゃないですか。でそれで1年の猶予があって、その中で入国をして、でそっからそのまたワーホリの1年っていうのが始まるじゃないですか。でそれで取ってからですね、ずっとそのオーストラリアっていう国ちょっと行ったことがなかったんで、下見がてら旅行をしてみようかなと思って、その時はまだ日本でずっと仕事をしたんですよね。でいつ仕事を辞めようかと思ってる時に、まあちょっと下見がてらオーストラリアにちょっと旅行しに行こうと思ったんですよ。で当時彼女だったうちの妻も一緒にですね、旅行に行ったんですよ。でそれで帰ってきた時に、いやちょっと待ってよと、俺ワーキングホリデーのそのビザの許可が出てて、でそれで入国したでしょって、いや俺訪問しただけだよって、訪問ビザじゃないの、ビジターが出てるはずではないのって、それを当時のその妻にですね、当時その彼女だった妻に一応相談したら、ちょっとそれやばくないみたいな、イミグレーションで相談した方がいいんじゃない、ちょっとメール送った方がいいんじゃないつって、でメール送ったんですよ。そしたら、まあなたはもう間違いなくワーキングホリデービザで入国しますというふうに言われちゃいましてですね、もうこれはちょっと衝撃が走りましたね。もう1年始まっちゃってますからね。で今すぐそのね、日本で仕事を辞めて別に資金もその貯めてたわけじゃないのでそこまで、でうわやっちゃったなと思って、いつもこういうことやっちゃうんだよなとか思いながら、もうそれは諦めました。オーストラリアで、オーストラリア諦めてですね、まあ、申請料もかかりましたし、結構悔いがありました。でもうオーストラリアはもうこれいくらっていうことなのかなと思って、そういう風にこうプラスになるかなと思って、もういいやいいやみたいな感じで、まあワーキングホリデーをして、まあ、仕事を見つけてこう移住しようと思ってた夢って、別にそれは諦めたわけじゃないんで、じゃあどこにしようかって、オーストラリア以外で使えるところって言ったら、英語圏に行きたかったんで、例えばイギリスだとかそっちのアイルランドとか、例えばヨーロッパ方面じゃなくてカナダとか話をしてたんですよね。でもカナダは実は20代前半の時に2年間ほど住んだことがあるんですね。で住んだことがあって、じゃあちょっとヨーロッパ行ってみようかなと思った時に、ちょっとヨーロッパ遠くねえかと思って、単純に、でそんな天気もいいって聞いてないしな、どうしようかなと思ってたらニュージーランドっていう国があるっていうのをそこでインターネットを見てると見つけてですね、ああ確かにニュージーランドってあるよねつって、確かオーストラリアの横ぐらいみたいな感じなことを思ってたんですよ。じゃあちょっとニュージーランドのこと調べてみようと思って、ネットで調べていくうちにですね、結構日本人にとってメリットの大きな国なんだなっていうことがだんだん分かってきたんですよ。例えばワーキングホリデーで行っても、普通は一つの雇用主のところで3ヶ月以上働けませんよっていうところが結構あったんですよ。でもニュージーランドの日本人に限って1年間通して働いていいよっていう制度があったんですよね。今はちょっとどうかわからないですよ。でもそれがあって、すごく日本人にとって優しい国なんだなっていうのを当時思いましてですね、結構そのベクトルがもう他の国からニュージーランドに向かってったわけですよ。そしてですね、ここが一番大きいですね。それで、まあ、ニュージーランドの方に向かってる時に、じゃあその中の都市はどこにしようと、まあオークランドしかないなと思って、オークランドが一番大きい都市っていう風に書いてあるし、仕事も一番見つけやすいと思うし、まあ、ここしかないと、ここ以外に行く理由もなかったん で、そうするとうちの妻がですね、当時結婚式の支度をする婚礼の仕事をしてたんですね。
それの新郎新婦がたまたま新郎さんがニュージーランド人の方がたまたま3組いらしてですね、たまたまですよ、でたまたま3人いて、今日ニュージーランド人の旦那さんだった、今日ニュージーランド人の旦那さんだった、今日ニュージーランド人の旦那さんだったっていうのが僕に入ってきてですね、でその人にうちの妻がニュージーランドだったらどこに行った方がいいって聞いたら3人ともウェリントンって言ったんですよ。でなんで僕的にはなんでオークランドじゃないんだろうと思ったんですけども、オークランドに行くんだったらウェリントンがいいって3人とも言ったんですよ。たまその人たちの出身はちょっと覚えてないんですけども、もしかしたら出身がウェリントンだったからかもしれないです。結構ですね、ここだけの話、ウェリントンの人ってオークランドの人ちょっと嫌ってるんですよ。なんかよくわかんないですけどね。でなんだからかもしれないですけど、ウェリントンがいいと。ということで、まあそんな3人に言われたら、まあ縁もあるし、ちょっとウェリントン調べてみようと思って調べたら、まあウェリントン首都だと。まあ分かってなかったのかいと思って思うんですけども、ウェリントンは首都だと。でそして、そうすると結構コンパクトな街で過ごしやすい部分があると。っていうことがあって、でさらに調べていくと、まあ、永住権を取るにあたってオークランドリージョン、オークランドの地域以外で永住権を申請するとポイントが加算されるっていう話を聞いて、これが一番大きかったかもしれないですね。ウェリントンがいいよって聞いてからポイントが加算されるってさらに聞いて、もうこれはウェリントンしかないなと思って、なのでウェリントンに決めました。これが理由ですね、ウェリントンに決めた。で実際にじゃあウェリントンに来てみて、だいたい3年弱ぐらいかな、今、住んでるんですけども、そこで感じたこと、本当はどうだったのかっていうことをちょっと何点か言ってみたいなと思います。実際にやっぱりコンパクトです。ウェリントンっていうのはコンパクトで人が少なくて、やっぱり忙しい街じゃないっていうのはわかります。そしてですね、ウェリントンっていうのは北島の一番端っこの方にあって、すごくこう入り組んだ形をしててですね、海が多いんですよね。こう陸の方が少ないっておかしいな、まあ入り組んでるんで、なので住んでるところからどこからでもビーチが近いっていうところがあるんですね。なので夏のすごく天気のいい日とかだとですね、すぐビーチに行って本当にもうリゾート地みたいな感じになっちゃうんですね。でそしてですね、街の中にはすごくたくさんカフェがいっぱいあってですね、カフェの街って言われてるんですけども、カフェがたくさんあって、もうブロックに何個も何個も入ってて、どこ歩いてもカフェが見つかるぐらい、日本でいうとまあコンビニみたいな、そのぐらいあります。コンビニより多いかもしれないですね、もしかしたら。うん、そのぐらいあります。そして、まあ、街を歩いてみてる見るとわかるんですけども、いろんな作りがおしゃれで、結構アーティスティックなアートの作りが結構あって、芸術的な街だなと思いますね。あとですね、これはもう僕のすごい主観なんですけども、ホーム感がすごくあるんですよ。ホーム感があるって、なんか自分のちょっとこう家みたいな、まあ3年間住んでるっていうのもあるんですけども、例えば実際、オークランドの方にちょ例えば旅行に行くじゃないですか。でオークランドの方に旅行行くと結構いいんですよ。オークランド何でもあるし、街もめちゃくちゃでかいし、モールも何個もあるし、うちの妻とか、結構そのやっぱり女性の方はショッピングとか楽しいし、やっぱオークランドいいなって、選択肢もたくさんあるし、なんか刺激あるし、やっぱり都会っていいなってなるんですよ。オークランド住みたいなっていうのをめっちゃ思って、それで飛行機で帰ってくるじゃないですか。で飛行機でウェリントンこう近づいてくると、なんかめっちゃ安心感あるみたいな、この景色だとか、このなんていうんですかね、コンパクトさっていうんですかね、なんか安心感があるんですね。まあ、あとは、まあ、大使館があるっていうことかな。まあオークランドにも領事館もありますし、他のところにもクライストチャーチにもあるのかな。なのでまあでも大使館があるっていうのは、それもさらに安心感があって、いろんなそのビザで集めなきゃいけない書類だとかっていうのが、まあ、そのまま、大使館に直接赴けるんで、まあ、それはありがたいなっていうのはありますね。で、まあ一つだけ逆にウェリントンはちょっとあれだなって思うところは一つだけあります。それは日本との直行便がないっていうところですね。これは他の都市にもあるかもしれないんですけども、オークランドだったら日本の成田、期間限定で確か大阪も、関西国際空港と直行便があるんですよね。でもウェリントンはない。一旦オークランドを経由してどっかの国、日本に行かないといけないんで、そこだけですね、ウェリントンにもし直行便ができたら、もうこれはもう何も問題ありません。何も問題ないです。
はい、ということでですね、今回は、なぜ僕が、ニュージーランドっていう国を選んでから、さらにウェリントンという都市を選んだのかっていうところについてお話をさせていただきました。他にもですね、こういうことが知りたいと思ったらぜひ、コメント欄にちょっと意見を、いただけたらと思います。この動画が良かったと思ったらぜひいいね、また次の動画が見たいなと思ったら、チャンネル登録の方よろしくお願いします。それでは次の動画で会いましょう。では。